玄ちゃん、無料のおもちゃいりますか？これだってこれうんこ袋なんでよかったらこれお渡しさせていただきます。すいません。いるか？あんま好きじゃないかこれ。あ、来たか。来たか。名前玄ちゃんなんですよね。あ、よかったよかった。すいません。めっちゃ行くんで気をつけてください。ああ、もう全然もうこのままプレゼントするんでもう。あ、最後ちょっと写真だけ撮らせていただいていいですか？玄ちゃん、玄ちゃん、すいません、ありがとうございます。